その日、雨が降っていた冷たい水が毛の先まで染み込んでくる体が濡れてつらい寒さに震える助けてかすれた声で泣いてみるでもみんな忙しそうで僕には気づかない 通り過ぎていく足音濡れた道にポツンと残されるだけど一人の女の子が立ち止まった僕をじっと見つめる可愛い目をした女の子けれどその目は悲しかった ゆっくりと優しく手を伸ばしてくるその手は温かい次の瞬間ふわりと体が持ち上がる柔らかいぬくもりに包まれた大丈夫小さな声温かい声そのまま女の子に抱かれて 心地よくて眠くなって目を閉じた久しぶりに感じた安心の匂いふかふかのタオルぬるめのお湯僕の小さな体を小さな手で優しく洗ってくれた暖かい部屋 優しい手そして笑顔今日からここがあなたのお家だよそう言って女の子は僕に名前をくれた,見たそれが僕の名前になった呼ばれるたびに心がポカポカするうれしくなる 女の子の名前はあやこちゃんあやこちゃんはよく笑ってよく遊んでくれたボールを転がしてくれたりきょんきょんと跳ねるおもちゃを振ってくれたり時々、お母さんに「もううるさいよ」って怒られたけど楽しかった。 時が過ぎてあやこちゃんは大人になった仕事を始めて新しい家に引っ越したそして僕も一緒今は二人で暮らしてるあやこちゃんと僕でもあやこちゃんは毎日 とても忙しそう。だって帰ってくるのはいつも夜遅くなんだもんあやこちゃんは疲れてくたくたなのに先に僕のご飯を用意してくれるでも僕はあやこちゃんに早くご飯を食べてほしかっただってあやこちゃんの方が絶対。 お腹空いてるもん。お腹からグーグー聞こえるもん。以前、ネズミを取って、そっと持って行ったんだけど、あやこちゃんは、笑って首を振った。ネズミは、苦手みたい。僕があやこちゃんに、ご飯を用意するのはちょっと難しそう。休みの日は、嬉しい。 でも、あやこちゃんは、休みの日も、机で何かをしていることが、多かった。真面目な顔でパソコンに向かって、カタカタと手を動かしたり、喋ったりしていた。僕が隣に行くと、優しく、撫でてくれる。そして、みこっと笑う。その笑顔が、 とても嬉しい。でも、最近は体が重いんだ。ジャンプもできない。トイレまで行くのも、少し辛い。ご飯もあまり食べたくない。それでも、あやこちゃんの前では、元気なふりをした。だから、大丈夫だよ。 心配しないで」って顔で伝えた頑張っている綾子ちゃんをこれ以上疲れさせたくなかったからそしてまた雨の日が来た綾子ちゃんがいつもより早く帰ってきて僕の顔を覗き込む みーた、大丈夫優しく、よばれる。あれ、おかしいな、あやこちゃんが、近くにいるのになぜか遠くから聞こえる。なんでだろう。おかえりなさい、あやこちゃん、いつ帰ってきたの。僕は大丈夫。眠いだけだよ。 そう言いたかったけど、もう声が出せない。なんでだろう。泣きたいのに、体が動かない。そしてすごく眠い。あれ、どうしたの、あやこちゃん。あやこちゃんの目から、コロコロと涙がこぼれる。でも、笑っている。 た、本当に頑張ったね本当にありがとうその言葉を聞いた時僕は分かったんだ「お別れなんだ」って伝えたいことがたくさんあった「あ子ちゃん大好きだよ」 いつも、ありがとう。頑張りすぎないでね。声に出そうとしたけど、もう無理だった。でも、大丈夫。あやこちゃんに、ちゃんと届いたみたい。ありがとう。ありがとう。 だって、あやこちゃんが何度も何度も、ありがとう、って言ってくるんだもん。その声が僕を抱きしめたんだ。だから全然、寂しくなんかないよ。あやこちゃん。僕を拾ってくれて、ありがとう。僕にいつも、美味しいご飯を食べさせてくれて、ありがとう。 僕と遊んでくれてありがとう。僕と一緒に寝てくれてありがとう。本当に幸せだった。本当にありがとう。早子ちゃん。また会おうね。 こら、泣くな。だって、悲しいじゃない。人間だっていつかは死ぬでしょ。だったら、いつかは天国で会えるでしょ。本当本当。本当、ミータも天国で待ってるよ。ところで、みんな、今日の日本語はどうだった小説で使われている日本語の表現は、 特殊だかかから、ちょっっと難しかったかなでも日本の小説が読めるようになるとあなたはもう日本人と同じレベルだから頑張ってねそれじゃみんなバイバイ,バイ,バイ